水着も変えたし、これで心置きなく純一郎と海来てくれるのか。ちょっとキャロル、トモちゃんの水着見た純くん、きっとすごく面白いよ。なんで俺が。これもつけて。おい、お前ら。なんか一人で張り切ってる人みたい。はしゃぎすぎよ、純一郎。落ち着け、純。どう。友はどうした。うんじゃねえよ、さっさと脱いで泳ぎに。苦しい。もう最高。ここしか座る場所がねえだけだ。友やキャロルは目の毒だけど、私なら隣にいても気になる。何も言ってねえだろ。おいジュン、行こうぜ。ほら早く。気づいてないと思うけど。次どうした。そうなの。